ちゃ今日すごい切ない回になりそう。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで早速マンション見てこう。友達マークがあった。お、ハートもある。あ、やったー、見た、ハートが3つあるよ。ハートが3つ。はい、ミカちゃん入るよ、入るよ。お、ミカちゃん、ちょっとだけ誰だい相手は。ちょっと見ておいてください。いやいや、気になる気になる。実はチャーリーのことが好きです。え、告白したいのですが。チャーリーさんはちょっとダメだチャーリーさんはちょっとダメだ。どんな感じで告白したらいいですか。相手がいるんだよ。ちょっと当たって砕ける、当たって砕ける方向で。かわいい。告白する場所は当たって砕けることが分かっとるのに。かわいく行くのもあれやけど。屋上で。その前に着替えた方がいいですかね。いや、全然この格好でいいと思うけど。もうちょっとなんかかわいいのある。チェックのワンピース。チェックのワンピースで行く。よし、これで行こう。それでは、勇気も出して告白してきます。いってらっしゃい。あ、でもこの帽子にはさっきのサボテンの服の方が良かったかな。カジュアルで。あ、本人来た。偉いね。ちゃんと来るんだね、本人。チャーリーのこと好きみたい。付き合ってあげても。いいよ。はぁ、振られてしまうんだよ、ほら。ほら、辛い。で、このね、振られた後の、そのまま固まってしまう感じ、辛。残念な結果に終わりました。で、しょうがないよ。そういうこともある。お!リベンジに燃えている。振られました。諦めきれません。もう一度告白次第です。それですっきりしてこよ、気が済むのなら。プレゼントも買って持っていきます。ああ、もうへそくりまで使ってしまって来る。まず、ああ来た、2回目も来たよ。ちゃんと何を渡すの。ピーナッツ。あなたも諦めることなんてできません。すごい熱意。付き合ってください。熱意だけはすごい。やっぱりごめんなさい。ですよね、ですよね。だって子供もおるよ子供もいるんだから無理だよ。でもこれですっきりしたやろ。今度こそ残念な結果に終わりました。でもやっと諦められた気がします。うん、新しい恋に行こう。ちゃんと自分の直感を何より信じてます。まあそれでね、動いた結果動いた結果相手がいたという、ちょっと切ないことになってはしまったけど。どうすか。まあまあ美味しかった。よかったよかった。え、あとの2つのハートはちょっとうまくいきますように。ちゃんと相手がいない人でありますように。お、なんか早速もう友達がね、みんな励ましに来てくれるけん、いい子たちだわ。お、ヤマトくん。お、お、お、ヤマトくん。なんでもないです。今までね、散々こう、いろんな人から、いろんな人を紹介してもらったけど。実は俺、キョンコも、ユニコンも好きなんです。おどっちに告白すればいいでしょうか。はぁ、これは、これはどうなんだ。でも、キョウコちゃん空いておるもんね。ユニポンちゃんということになってしまうんだけど。しまうんだけど。考えよう、ちょっと。もう少し考えてみます。もうちょっと考えよう。知らない方がいいことって本当にあるんでしょうか。ちゃんと選んで。京子ちゃんに行って当たって砕けるという方法もあるけれど。いただきます。いや、ユニポンちゃんはね、いや、ユニポンちゃんに幸せになってほしいけれど、みんなね、こう、アスムと戻ることを期待しているから。てか、ユニポンちゃんと前デートしたよね。せんかった?気のせいかな。なんか友達マークもいっぱい増えてきたんや。お、なんかハートまた1個増えた?はい、ゴッドさん。めっちゃ不安そうな顔してるけど大丈夫?大丈夫ですか?切ない。誰相手は。
実は、はっちゃんのことが好きです。ほうほうほう。告白したいのですが。はっちゃんって相手おらんかった？なんかおった気がするんやけど。どんな感じで告白したらいいですか？とりあえず行きましょう。ロマンチックに。告白する場所はどこがいいでしょうか？教室で。その前に着替えた方がいいですかね？いや、全然それでいいと思うよ。このままで。わかりました。では、勇気も出して告白してきます。いってらっしゃい。どうやったんかな、はっちゃん。おらんかったんかな？こったような気がするんやけどな。気のせい？あなたが私に恋を教えてくれたように、私もあなたに愛を教えましょう。ふぁ、キザ。どうなの？ごめんな。振られてしまった。振られてしまったよ。もう一回言っとく？リベンジ言っとく？ちょ、今日すごい切ない回になりそう。大丈夫か？振られちゃいました。ああ、リベンジないのね。なるほど。言ってもいいと思うけどな。はい、チーズケーキでもどうぞ。どうすか？こんだけハートがあってさ、誰もくっつかないとかあるんですか？つら。はい、のやりちゃん。どうもどうも。お、のやりちゃん。あ、なんだか私らしくないです。子供？子供かい？ともやくんとの子供かい？子供がいたら。ここは幸せやね。安定して幸せやね。いいと思うよ。うん。ここは初めての子供かな？お礼にこれもあげます。ほいほい。実用品大人スプレーをもらいました。ありがとう。反対向けてしまった。こっちの世界の私も淡々と喋るのでしょうか？こっちの世界ののやりちゃんはいないよ。のやりちゃんはトモコレの中で生まれた子だからね。はい、クリームシチューでもどうぞ。いただきます。はいはい。友達マークいっぱい増えたけど、あれかな、紹介ではないんかな。はい、レベルアップ。さあ、それじゃあ道具で、何がいいかな。ノートパソコン、マラカス。はい、どうぞ。道具、マラカスをプレゼントしました。せっかくだから遊びませんか？お、遊ぼう遊ぼう。食べ物お宝モザイククイズ。モザイクがかかってるアイテムは何なのか、3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな？はい、佐藤。モザイククイズ、第1問。第1問。これは何でしょう？ブーブークッション。わかりやすい。ブーブークッションでした。ブーブークッションとかリアルで見たことないんやけど、あるん本当に。これは何でしょう？割った飴？色的に答えは、他の2つ絶対色ついてるやろ。モザイクボート完璧になくなるんやね。最終問題、これは何でしょう？ちくわ。なんとなく。おー、よかった。一瞬ちょっとメロンかなとも思ったけど、それは違うか。おめでとうございます。ありがとう。一つだけあげます。どれか選んでください。じゃあ中間で。お宝、砂時計をもらいました。ありがとう。さあ、それじゃあちょっと友達マークを、友達マークの方を見に行きたいんだけど、喧嘩じゃないだろうね。お、喧嘩だ。あ、イライラしてる。おー、みんなどうした？あれ、ここはまた別？ちょっとちょっと落ち着いてよ。とりあえずヨミさんとこ行こうかな。ヨミさんが怒るの珍しい。あ、どうも。どうもどうも。ハットと喧嘩しました。マジか、ハットくんとか。腹が立ちます。ハットくんと絡んだらみんな喧嘩するんじゃない？大丈夫？仲直りして。じゃあ、このイライラを沈めてください。ふんふん。それじゃあチーズケーキでも食べて落ち着いてくださいな。めっちゃなんかね、すごいゆったりゆったりした感じやけど、本当にイライラすることがあるのか、ゆみさん。気分が落ち着きました。
仲直りしてこようと思います。いってらっしゃい。さあ仲直りできるかな。ストレス発散は終わったの、ハットくん。どうかな。この間はごめんなさい。どう、大丈夫？こちらこそごめんなさい。おお、よかったよかった。間が怖いよ。うまくいきました。ありがとうございます。いえいえ。仲直りできました。よかった。お、レベルアップ。はい、それじゃあ道具でギターを。はい、どうぞ。道具、ギターをプレゼントしました。お礼にこれをあげます。ほいほい。実用品、お風呂セットをもらいました。ありがとう。夜に口笛を吹いちゃダメですよ。そう、小さい頃からね、小さい頃から言われていること、今の子たちが言われているかどうかはわからないけれど。はい、それじゃちょっとね、みんなに募金を募りに行きます。はい、みんなじゃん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 入れてって。ああいう喧嘩しよるやつってさ、しばらく置いとったらなんか勝手に仲直りしとったりとかするんかな、喧嘩終わって。その辺がよくわからんのやけど。今日は27,100円集まりました。ありがとう。さあ、そしてひるいち。誰にでもよく似合うモンペラ様だよ。めっちゃ早口やん。とりあえず一着買っていくけど、け誰にでも似合うんかな。実用品、一応エコーおまけしてもらいました。毎度あり。派手よりはまあ地味の方が合うのか、全体的に。はい、そして今回も歌の歌詞を送ってきてくれた人がいるので聞いていきたいと思います。はい、今回はグループの歌で、またまた久々のハムエッグ歌劇団の復活。卵に惑う者たち、まあ、相変わらずね、卵ソングを暇の達也さんが送ってきてくれたので聞いていきます。オペラなのに和服な感じ。服装は私が勝手にやっとるやつやけ。たまこのすべてを愛する、我らの前に現れた影、たまこがどうか卵豆腐にはちゃんと卵の卵黄が使われているらしいというのを暇の達也さんが言ってました。ちゃんと調べたよね、後から。はい、それじゃあミニニュース見てこう。11時になりました。ミニニュースをお伝えします。お願いします。巷で大人気のケイシさんが、ケイシが聞く放送開始、ケイシが聞く。巷で大人気なんや、ケイシさん。第1回の相談者は黒影さんです。黒影さんの恋の悩みに、ケイシさんが独特の切り口でアドバイスしています。黒影さん、恋の悩みがあるんですか。番組収録後、黒影さんは長年の悩みがなくなって、とてもスッキリした。しかも長年の悩み、表情で語っていました。もしかしてそれのせいでなんか長続きせんとかそういうのがあるんかな。先にやられました。え、全然もう応募すればいいじゃないか。勇気ももらいました。はい、相談番組ってね、似たような境遇の人からしたらめっちゃ励まされるやろうね。はい、それじゃあ
ハートマークは増えていないということで、モカタンと台湾さんか。なるほどね。さあ仲直りをしましょうか。じゃあ落ち着いて、ちゃんと出てきて。1ヶ月も来てくれないなんて、ひどいです。なるほど、それでより一層イライラしているわけだね。台湾と喧嘩しました。見たよ見たよ。腹が立ちます。あ、とりあえず仲直りしようか。じゃあこのイライラを沈めてください。それじゃあ、チョコレートパフェ、はい、どうぞ。いただきます。はいはい、どうすか。ダメなん、マジで。絶対美味しいのに確実に美味しいのに、ダメなんすか。じゃあ紅茶でちょっとほっと一息。いただきます。ほい、どう。お、すごく美味しかった。よかったよかった。気分が落ち着きました。お、好物キウイとローストビーフを差し置いて紅茶が1位になったよ。いってらっしゃい。さあどうかな、仲直りできるかな。なんか結構ね、初期から住んどるメンバーたちがね、イライラしやすいよね。まあ長年おったらストレスもいっぱい溜まるんだろうか。許せよ。許せよ。許して、ちょっと。なるほど、ダメだったのか。いやまあね、そういうこともあるよ。うん。気にするな。台湾さん、ちょっと気が立っとったんよね。人生、そううまくいかないものですね。そこまで落ち込まなくても大丈夫よ。こう喧嘩しとるときって人間関係どんな感じになるん？なんか親子関係がすごくよろしくないんやけど、マカタン大丈夫か？夫婦関係はめっちゃいいみたいやけど。で、こういう場合、あ、なるほど、ちゃんとこれ友達かっこ喧嘩中ってなるんや。でも、楽しい？会わないかもにはならんのやね。なるほど。喧嘩しても、ま、関係が続く、仲良く、この後仲直りできる感じのときは、ああいう風な表記ってことかな？はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、Twitter フォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ、スムとユニポンちゃんはいつ戻るんだ。ユニポンちゃん相変わらずモテてるからね。あっという間に他の人に取られそう。